Sam, do you copy? As you might have suspected, time here stopped while you two were on that battlefield. If my thinking is correct, the dimension to which you traveled is a kind of beach. To explain a little, our bodies, our Ha, all occupy the same world, but our souls, our Ka, have beaches all their own. These beaches are given form inside our brains by our beliefs, religion, philosophy, and so forth. As a result, a beach can be anything, and those anythings form a multiverse. However, if many people die at once, their beaches can become entangled, creating a strand field. This phenomenon is exacerbated in wartime by omnipresent feelings of resentment and despair. Beaches are more easily and frequently entangled. On such a beach, exits vanish and experiences cycle endlessly. Picture it like a record player. The needle skips, playing the same phrase again and again. They're fighting a battle that has no beginning or end. Round and round it goes. Now, the battlefield you visited was in Eastern Europe in World War II. Which is strange, given that the man you encountered, Clifford Unger, played no part in that conflict. I can't explain it, but if you can connect me to the Chiral Network, who knows what we might discover. Still there, Sam? If so, I have a request. When you're ready, head upstairs to the delivery terminal. はい、皆さんこんばんは、アリージャンです。デスストランディング、続きの方ですね、やっていきたいと思います。なんですね、これはもうシャワーを使った後ですね。昼間の動画でですね、昼間と言いますか、この1個前の動画でですね、シャワー行きたい、そんなに裸見せたいの私に。一つ前の動画で、シャワーシーンがあったんですけども、いつものシャワーシーンじゃなくって、ムービーのね、シャワーシーンやったんですけど、そこでですね、私がね、あまりにもね、ちょっとね、うるさいぐらいね、ベラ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 ね、喋ってたから、ほんまに行く?ちょっと喋りながらちょっと寂しい入れておきましょうか、ほんなら。そうね、ペラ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 で喋りながらだからね、もうね、一切ね、これね、集中できひんなと思いまして、別撮りでですね、ちょっとロード砂をしまして、そこの部分だけね、その2分ぐらいのね、ムービーなんですけど、撮りましたって、ちょっとね、そちらの方もね、なんて私の音声なし版みたいな感じで、あげとくんで、声、邪魔やなって思う人はよかったら、そっち見ていただければと思います。まあ、私もね、実際に見ててね、集中できなかったんですよね。見ててっていうかね、もう、話の方に集中できんってね。もう無理やってっていう。もう、あれはね、なんであんなことするんかなっていう感じするんですけどね。あれ私ね、今日ね、あれなんですよ、ちょっとね、ゲームね、開始するね、ちょっと遅かったじゃないですか。いつもですね、夫がね、ゲームする間に家のことを済ませてって思ってるんですけど、ちょっとね、そうやったら、ね、全然家のこと済まなかったんで、今日はね、家のこと全部終わらせてからってことでね、ちょっとこんな時間になってしまいました。新しいムービー多分出ますね。待って、これブレッジの人じゃない？John, is that you? What are you doing here? My wife's checked in. They don't want a repeat of last year. I'm so sorry. I didn't know you were there.どういうこと？
Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Ah, 一名様いらっしゃいませ。あね、上のここでね、なんか受注しろって言って言われたんで、まあ向こうに荷物もね入れたままなんでね。Sam, the west side of that region is covered by a massive tar belt. あ、そこね、行った行った行った。The last bastion of civilization you'll find that far out. It's your final destination. Once you use the qubit to connect it, the chiral network will span the entire continent. The rebirth of America is so close. And remember, that's where Amelie is being held captive. We need you to bring her home safely.But before you cross the tar belt, there's one more knot we need you to tie. Hartman will help you get it done. Sam, I'd like for you to bring me a few things. First, the dog tags you took from that soldier. Tuck them away in a pocket so you don't misplace them. Second, Mama's corpse. Her body shows no signs of necrosis, and I for one would like very much to know the reason why.Closer study may yield information that could prove instrumental in helping us to overcome the Death Stranding. Suffice it to say, 1 minute remaining. I don't have much time. See to your preparations. I'll be waiting. You'll find an official order on the terminal. ということですね。二つですかね。あ、いや、とりあえずハートマン。山小屋のあここ防寒着ね回収してこうよっていうのとハートマンの研究施設でママの遺体を届けるっていうねなのがあるんですが、高橋さんとか行く必要ないかな、まあ、とりあえずね私これは受注しません。で何だっけ、ここから、あ、なるほどね、ここからこっちの方に行けという感じのことなんですね。で、ここが最終目的地だと。で、こっから船かなんか乗っていくっていう感じだったね。できたよね、今。さっきハートマンのとこ行けと。でもその前にまだ全然繋がってないね、ところね。この辺4つあるんで、ちょっとこの辺も多分に行かないといけないとは思うんですけど、ちょっとね、この辺もまた見ていきたいと思います。で、ここも行ってないしね。で、あとは、こいつ。こいつは、持ってこいって言われてるのがここなんですよ、これね、タイムフォロー農場、ここのところにねもう行かないといけな行かないといけなくって、なんで受注可能な依頼がさ、数だけじゃなくってさ、何がいるんかとかも教えてほしいよね。とりあえずは待ってな、サウスノットシティにフラジャイルジャンプで飛んで、ここですね、ここにジップラインがあるんで、このジップラインでビュッビュッと、でビュッビューンと飛んで、でこっち行って、でもこの辺歩きでね、もう全部行ってバーっと行って、でこっからパパパパーと言って、ここのね、ミュールを殲滅させて、で、ここね、タイムフォール農場でね、受注して、じゃあ、ここでね、車を奪った状態でタイムフォール農場行って、で、そこで受注して、ピザを乗せて、こうね、配達するんですけど、配達ルートどうしようかなって感じなのね。ここ平坦な道かな、ここがね。かなと思うんで、ちょっとこの辺通ってね行きたいと思います。でバーッと走っていって、多分ね結構距離あるんでね、80分以内ぐらい増強とかね、多分それぐらいにはしてくれると思うんですよ。そんなね60分とかやったら S ランク取れないんで、まあね、10分以内とか15分以内とかかなになってくると思うんですよ。オンラインセーフハウスに行く、それかオンラインセーフハウス行こうか。
まあ近いかな。オンラインセーフハウスからこうバーって降りてこようか。オンラインセーフハウスは自分のセーフハウス、ここ。まあ近いかもね、こっちの方が。うん。うん。待って、もしここ行けたっけ、私ここ行けたらこっちかの方が近いもんね。ここちょっと見てみますわ、ここ。ということで、まずね、ピザ行きたいと思います。あ、待って。ピザ行く前に、ちょっと装備整えていくわ。こっちで。プライベートボックス。これはね、あ、依頼ナンバーなんやな、一応これ落とし物じゃなくて。まあ持ってかなあかん、持ってかなあかんな。でも多分チャラチャラするときに多分これ取ると思うんで、ロボット工学者のところなんて。ちょっとここ置いときます、一旦。で、アサルトライフル。あ、これこのまま持って下入ればいいな、アサルトライフルを。な、で、これと、これはもうあれしてるかなっていう。ブーツを履いてるだけっていう感じだな。で、これとこれで、血液袋1、2、3個ぐらいでいいかな。んで、プライベートボックス、機材。アサルトライフル1丁あれば十分なんで、あ、待って、今のゴムなんじゃなかったな、今のアサルトライフル。殺傷武器の方やったな、これ。殺傷武器の、殺傷武器の方やな。まあ、でもね、いいです、持っていきます。なんで持っていくかって言ったら、あれなんですよ。ゴムだ、こっち。で、ショットガン。これも殺傷武器でしょ。殺傷武器、これね、充填しとかないと次使いたいっていう時に使えないんでね、持ってっときますっていうだけの話です。で、この辺リサイクルするやつ。オーラガン。これは何やったっけ、オーラガン。ああ、これはあれか、拘束するやつだな。オーケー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 。で、パイルスケルトンは、これは、雪山のやつね。今はいらんな。今はいらんな。グレーでスムーグレーでパワーグラブ、これパワーグラブつけていきましょう。で、ブリッジズ正式ブーツレベル3、これレベル3すごいですよね。耐久力がさらに強化されている。高い衝撃吸収力を持ち、着地時に少々や荷物に及ぼすダメージを軽減する。また靴底のスパイクの、スパイクがアクロの横滑りを抑える。さらなる困難な場所へ配送数を送られると、ブリッジズ速乾性を抑える。これもそこまではいいわ。プロテクター持っていこうか。エロピオパイルはいらん。ヘッドチもいらん。レンジスタンボ、これをこう持ってっといて、そんなもんでいいかな。まあ足りなくなったらあとは殴ればいいと思います。ということで荷物採取した。で決定で、リサイクル。で、ここに血液袋とグレネード、この辺のやつはいらんから、この辺のやつをリサイクル。ちょっと手元見せてほしい。グローブ、まあいいわ。つけてるグローブ、これつけてなくない？グローブつけたか、ちゃんと。あ、つけてないやん、ちゃんとつけてないと思ってん、なんとなく手元見た感じ。あ、ほんでちょっと荷物をさ、ちょっと予算さ、ちょっとごめんなさいね。武器装備作成で
ピードスケルトンが速く走れるやつで、パイルスケルトンが、あの雪道に行けるっていうやつね、やっぱね。でパワースケルトンが、あ、まあ、で待って、あいつらパワースケルトンぐらい持ってそうやな。ええわ、なかったら向こうで作ろう。ということで、で、フラジャイルジャンプでどこに飛べるかなっていう。そうなんですよ。ね。まあ、これどこにある？これ。ああ、待って、セーフハウス見る。どこや？これは、そこやな。そこやな。そういったね。あそこか。そこは。あれ何？あれどこ？そこもいらん。そこもいらん。あ、おった。これ。ここ。ここのセーフハウスが一番。あー、そうなるんか。そうか。ちょっと待って、今所持している荷物は入れられる、そういうことね。端末を起動する。ふんなら向こうで装備整えるしかないか。今何持ってるっけ。血液袋とかやな。武器向こうで。パワーグラブでも持っていかな。まあ今タイムフォルノードでなんとかするわ。あれどこ行った、さっきの人のセーフハウス。あったあった、これや。Been a while, Sam. It's good to see. 血液袋とアサルトライフルとグラブと、くらいやったっけ。血液袋は欲しいな。タイムフォルノ城には血液袋ないかな。ね、どうしましょうか。とりあえず、これ飲んどいて、スタミナを回復させといて。待ってます。これ先見たいから参考までだけ見たんですよ。クリプトビウス食べてどうなる。これはでも食べてもこれは血液回復運は限界までできひんから意味ないか。一緒か。食べ方変わったね。あんな感じなんね。もう買ってみると可愛いな、クリプトビオシスも。もいもいしてるで、なんかもいもい。あ、じゃあ戻る。一回戻らなかった、忘れた。んで、プライベートルームから出る。何ある？
あ、あれミュもうそうか、目と鼻の先がミュールの位置か。あ、待って、あ、一瞬タイムホール農場見るわ。さすがに丸腰で行くのはきついから血液袋を、血液袋をちょっと待ってな。あ、オッケー、パワーグラブはつけてんのか。パワーグラブつけてんのやったらいいわ。パワーグラブつけてんの、攻撃はいいんか、ナイスやな。いいいいいい、丸腰じゃないやったらいいわ。行くわ、これで。私はいける、やれる。ドンマイ、ドンマイ、ドンマイ。おっ。There we go。やれる。やれる。行く。しかもここミュールやろ。ミュールやろ。いけるいけるいける、テロリストじゃないもん。テロリストってあれやろ。セラミック、セラミック。それもらっていくわ。血液、あ、これは人のものですね、この辺は。あ、これいいわ、これでいいわ、これもらっていくわ。オッケー。ケースリピアスプレーだけどね、1本だけ。いらんな、いらん、いらん、
言うて用事とかもいいからさ。これぐらいやろこれ。Right on。ニュールポスト。もうちょっとやってくる。トラック。トラック。耐久度96%。まあいけるやろ。チップの場所がどこかな。どうかな。なんかこんなおもろいな、こんなとこにこんなん置いてるなんて。特に何もあれないのにって。メモリーチップ。取得。There we go。やってるもんやな。I'm Sam。Anyone? Anyone? Anyone? で、行こうかな。こっちからこっちから抜けてこう行くよりも正面抜けた方が早いね。ハード発電機の近くやっぱり。ってことは、はい、これ詰めるんかな。これで距離まで近づいたらここを入れてくれるかな。ここにの手で持って運ぶ専用ケースに入っている。あ、手に持つ、右手に持つ。あ、は？あんじゃないけど、しまってな。 Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit set. これ、うわ、乗られへんねんけど。え、どうやって届けるん、こんなん。だってこれはさ、縦に積んだらあかんって言われてて、あ、フロートに乗せろってこと？それ以外なくない？そういうことやんな。え？どうやって行くん、ほんなん。ジップラインで行くってこと？全部。
旦置いて、一旦置いて。ちょっと試すわ。ほんで、武器装備作成。フロートどこにある？あった、これ、フローター1個作成。で、この状態で、ちょっと今、一応試してやからいいわ。ほんで、フローターを、これを、フィールドに置く。これとこれを、あ、やっぱりそうや、フローターに乗せる。OK。あ、ちゃうちゃうちゃう。で、ただこれでジップライン乗られへんかったら意味ないから。で、これを右手で掴むよ。この状態で、こんなとこなんかで行ってたら、クソ間に合えへんことはないけど、Sランクは到底無理やから、これはもうめちゃめちゃあれやけど、もう全部これ、ジップラインでつなぐしかないってことや、ここ。だるっていう。これね、走る方でね、それ以外 S ランクで配達する方法はない。でもめんどくさすぎひん？こいつのためだけにジップラインさんのところにつなぐのっていう。今何分よ、大体。けんことはないけどさ、けんことはないけどさ、こちらジップラインどこや、あれジップラインどこに置いた、私これ、あったあったあった、ここや、ここにジップラインつけて、待って、あそこ、ここのミュール抜けて、あそこのオンライン橋まで行く、悪すぎるやろっていう。まあどちらもね、ちょっとやり直します。ただこれジップライン乗れるかどうかちょっと確認させてほしい。最低、私何やり直したいかっていうと、あれなんですよ、これ今スピードスケルトンも何もつけてないから、せめてスピードスケルトンもつけさせてっていう。ちょっと場所確認する。ジップラインまっすぐやな、正面まっすぐやけど、これいけるか、いけるか、ありえへんねんけど、ほんま徒歩っていう、徒歩やんっていう。手荷物のと水平はだってこのフローターと手しか方法はないから、これでジップライン使われへんってなったら60分で S ランクなんてだって無理じゃない。ジップラインは絶対使える手じゃないとあかんはず。あ、来てないとかないよな、来てないやん、フローター地面に置いてるだけやん。
ハードル、だるいね。だるいね。ここにフローター置きっぱなしやね。やり直します。マジかよっていう。これかな。スピードスケルトンとな、スピードスケルトンとフローターを作って、オッケー。その前に、フローターをフィールドに置くにして決定で、これをフィールドに置いただけで、これフローターをつなぐ、つないでなかったんですよね。オッケー、あ、待って、ほんで回路ロケーションが今251しかないので、取得しながら、違うな、ここで回路ロケーションをもらえるだけもらうけど、300しかないから、どんだけ消費するんやろこれ。ちょっとフローターを離して背中に積んで、ちょっと待ってくれ。もういいわ、バイ、車でもいいわ。車が不可能ということが発覚したので、何をしたらね、このようなことをしてると言いますと、多分ね、いけると思うんですけど、フローターで、使ったまんま、あれあそこ行かれへんかったらめちゃめちゃ大丈夫かしなあかんことになるからさ、じゃないどうやら一旦だるい、もうなくなったんだよ。
フローターを稼働させた状態のままで使われへんかったらね、もう完全アウトやと思うんですよ。え、徒歩じゃんっていう話になるんで。一回検証します。一回検証させて、ここだけはせめて。There we go。どこだったっけ？もう目と鼻の、目と鼻の先か。ここやな。あ、でも待って、ここ行ってるように行かれへんな。ちょっと待って、これ行けるように行かれへんな、ここ。あーあーっつってたな今。ああああって言ってたから、ここを要はこれとつなげれるジップラインを上に作らないと、ここ降りるときにやばいっちゅうことになるんですよ。で、一旦この状態でフローターを、フィールドに置く。で、OK。フローターをつなぐにして、ほらジップライン使えねえ。どうするんこんなん、歩くしかないやん。ほんならフローターをつないだままやったらジップライン使われへんってことなんでしょ。ちょっと待って待って待って、考えさせてくれるかな。他にだってさ、じゃあどうやって運ぶん。車に乗せてもらわれへん。でも平行に積まなあかんし、手に持たなあかん。でフローター乗ったまんまジップラインは乗られへん。60分以内はいけるわ、走れば。別にここバーって走っていって、ここ橋渡って国道通っていったらいけますよ。いけますけど、これだってそんなん言うたら、物理的にこれさ S ランク無理じゃない？そんなん言ったら。他にどんな方法がある？スピードスケルトンつけて走ったら結構あれか？そんなことないやろ。考えるわ。だって無理じゃない？車使ったらいけるか？あれ手に持つ専用のって書いてるからさ、違う、これじゃない、これじゃない。ちょっと待って、無理じゃん、何言ってんのお前っていう。しかもね、ここ、車で来ても別にいいんですけど、
スできひんし、あ、足りひんからか。そういう問題じゃないはず。え、なんでここ車作成できひんの？ここは。走る？やばくない？それしかない。でもない現状な。方法はそれしかなくない？うん。なくないけど、それしかないねんけど。びっくりするわ。10分後に晴れるから、雨降ってる間走りたくないんすよ。だから、まあとりあえず メモリチップ渡しましょうか。おお、ママ。The great deliverer does it again. Much obligedThank you for your contribution. もうしゃあないんで、S 無理なんで。あ、違った。武器装備作成で。いける方法が出てくるんかな。まあでももういいわ、いいわ、いいわ、それで行くわ、それで行くしかないわ。めっちゃだるいけど。これは待って、装備する。決定。あ、でもそれカエル結晶がどの道足りひんから、あかんくって。違う、ごめん。カエル結晶がね、全然足りないんですよ。全然足りないんで、素材をもらう。カエル結晶マックスで、これでも足りないんで、カエル結晶回収の旅に出ます。って感じやねんけど、あいつ。ふざけんなよ、実はほんま。やでっていう。なんでね、ここでね、一回プライベートルームで休んで、プライベートルームで休んで。プライベートルームで休むっていうか、フラジャルジャンプでカエル結晶あるところに飛ぶだけなんですけど、私が。タイムフォルドからメールが届いた。何やろう。ちょっと見ましょうか。気になるな。それは気になるで、普通にっていう。ああ、そう、それだけ、それだけ。あとで読みますわ、ほんなら。ちょっと待ってね。ちょっとフラジャイルジャンプで、カエル結晶になるところに、どっか残ってるところ、どこでもいいんで、多そうなところ。キャピタルノートシティ。回収したっけ、ここ。行けそうなとこっていうか、まあ、行けるとこ全部行きます。ちょっとね、フラジャイルには申し訳ないんですけどね。あ、まあ、バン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 飛ぶから。
ったらロードが長いからっていう。今 ね、ね残りね10分ちょっとぐらいしかないんですけど、ちょっとねピザ受注する前にあれしますわ。でもカエルキャッシュ集めるたび見てもしゃあないでしょ。旅っていうほどでもないし、フラジャルジャンプするだけやしっていう。ほんまにもうあいつ手前やで、ほんまにあるさ。こんなさまなんか差し上がって、ほんまに。ほんまにね。この年はね、見れないんですよ。486か、大したらいいな。ほんで、ちょっとね、気になったことあるんですけど、キャピタルノットシティってさ、あ、ここは星5やね。で、次が、ここ西中継ステーション、ここも星5やね。ルーデンスマニアって、ルーデンスマニアもこれ私、星5にしたね。で、K2、西配させた、ここも星5にしたね。風力発電所、ここも星5にしてるね。で、ミュージシャンも星5にしてるね。で、フォートロットシティも星5にしてるね。OKOKOK。あ、してなくないここ。これ、微妙にしてないよね。これ星5に。してるこれ。してなくない？してなくない？これポートロットシティ。これもし星5、ちょっと待ってな。他のとこもう一回ちゃんと見よう。ほら、ポートロットシティね。地味にこれわかります？これ星5じゃない気するんですよ。ここもらってなくないスターマーク私。もらってない状態で次行くん嫌なんで、でこれちょっとスターマークマックスにさせますわ。こいつここ近場にある落とし物にも届けたらいいかなっていう感じで回収し作業をしていきます。なんでねちょっとね多分ね見てもねそんなね面白くないと思うんで、ここはでねちょっとフラジャルにはねしんどい思いさせてしまうんですが、カイラル結晶を、そこそこ集めて、あそこをね星5にしたら、またねタイホール農家の方に戻って、タイホール農家の方に戻ってねピザのね受注をねしていきたいと思います。ということで、それではまた。